Estamos en el 2025 y cada vez más extranjeros vienen a mudarse a Japón. Mi nombre es Yamil y en el 2015 viajé desde México hasta Japón para quedarme a vivir y ya llevo aquí más de 10 años. Y así como yo, entiendo que muchísimos extranjeros por todo el mundo se quedan enamorados de la cultura japonesa y se quedan a vivir en este hermoso lugar. Pero ahora en el 2025 es una realidad de que hay muchísimos extranjeros y cada vez más japoneses locales empiezan a quedarse por conductas inadecuadas, a muchas otras personas no les molesta. Así que el día de hoy invité a mi esposa japonesa Hinata para que nos lo platique desde su perspectiva. Hola Hinata, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? Muy bien también. Te voy a hacer varias preguntas un poco delicadas, así que quiero que los contestes con la verdad, ¿ok? Ok. Entonces, vamos a darle. 日本に住む外国人がだんだんと増えてきてると思うんだけど、それに反対する人とそれを気にしない人がいると思います。ひなたが実際にメキシコ人と結婚してるから、それについてどう思う？外国人が日本に入ってくるのって完全に止められないよね。逆に日本人も世界中のいろんなところにいるよね。でも多分多くの日本人たちはその国の人たちから受け入れられてると思うの。でももしかしたら一部の人たちはその日本人に対して差別的なことを思っているかもしれない。で、それを日本人が聞いた時に多分それに対していい感情は抱かないはずだよね。もともと中国の考え方なんだけど、自分がしてほしくないことは他人にするなっていう考え方が日本にすごく浸透しているのね。メキシコでも教えられる。あ、そうなんだ。されたくないことをするなっていうことね。そう、まさにそれじゃないって思うんだよね。なるほど。ひなたの考え方としては、もし自分が例えばメキシコに行って差別されたら嫌な気持ちになるから、逆にメキシコから来てる人たちを自分は差別しないっていう考え方で間違ってないかな。そうだね、そう、でももちろん私も例えば意図的に犯罪とか迷惑行為とかする外国の人たちは私も嫌だなって思う。でもそれって外国人だけじゃなくて日本人でもさ、そういうことをする人たちっているじゃん。だから私は日本人でも外国人でもそういうことをする人たちは嫌だなって思う。でも多分労働者のビザで例えば日本に来る人たちと日本人が結婚するっていうことはさ、今後もたくさん出てくるはずじゃない、それに外国人から日本人が逆にいい影響を受けるっていうこともさ、あると思うんだよね、だから外国人の夫を持つ日本人としては、外国人だからって言って自分の夫を犯罪を犯す外国人とは一緒にやっぱりしてほしくないし、でそれは多くの外国人もそうだと思うんだよね、だから外国人をひとまとめにして外国人は日本に来ないでほしいって言ってる人たちは、最初に言った自分がやられて嫌なことは他人にしないっていうその考え方が実践できてないだけなのかなって思う。正直ここでは尺が限られてるから多くのことは言えないんだけどね、でも今言えるのはこういう感じ。じゃあそもそもなぜひなたは外国人と結婚しようと思ったか。データによると日本に住む外国人は人口の2から 4% の間だけなの。だから例えばヨーロッパの国と比べて圧倒的に外国人の数が少ないと言われている。その中でもなぜ外国人が良かったかっていうのを、結婚して3年も経ってるけど今聞きたい。なぜ？別に理由はない。別の外国人とも付き合ったことがあったって言ったじゃない、結局やめると、私が結婚するってなった時にある友達からひなたって外国人好きだねって言われたの。いや別にそういうことじゃないんだけど、なんでそういうことを言われたんだろうなって考えたんだよね、多分その友達は外国人と結婚するとか付き合うっていうことに対して多分壁を感じてるのかなって思ったんだよ。私は一切壁を感じてなかったから、本当にどっちでもいい人がいたらそれは付き合うし結婚する。でも壁を感じてるからこそ、ひなたは外国人が好きだから外国人と結婚したんだなって思ったのかなって思ったんだよね。なるほどね。まあ気持ちは少しわかるかもしれない、英語は喋れないかもしれないし、文化の違いもあるし、まあそれに抵抗あってもおかしくないなって僕も思うね。じゃあひなたは結婚して何が意外だった？驚いたことある？もう一番大きい、今でもちょこちょこ思うのは、まず当たり前だけどさ、付き合ってた時より結婚してからの方がさ、こうお互いの意見が合わないことが増えるじゃない、でその時にじゃあどういうふうに解決しようかとか、どういうふうに話し合おうかっていうその方法かな。ヤミルはさ、話し合いを嫌がらないじゃん。そうだね。でも
その前提として私に話し合いの仕方を教えてくれたと思うんだよね。そんなことしたの僕なんか嬉しい。はいはいはい。まずさ、夫婦で話し合いに持っていくまでが大変だとかっていうことをよく聞くんだけど、私たちそれ一切ないじゃん。確かに。そう嫌がんないんだよね、話し合いを。ヤミルの家族みんなおしゃべりじゃん。でそれもあるのかなって思った。もともとしゃべること、話し合うことに抵抗がないから、私とも話し合うことに抵抗がないかなって思った。そこでね、僕一つ気になるんだけど、僕自分の親が真面目な話とかデリケートな話とか喧嘩してる姿とか今まで見たことなくて、きっと意識して子供の前でしないようにしてると思うんだけど、もはや喧嘩しない家族もいるんだっていう風に見てたから、もう自分もそうなったらいいなって思ったら、怒られて、怒られる家族になってしまった、やばい、僕なんか間違ってるんだっていう風に最初無意識には思ったんだよね。なのに喧嘩なんてね、当たり前のようにあるものだし、もはやないとおかしいっていうぐらい、大事なことだと僕は思ってるから、だからお互い学んでると思うんだよね。僕たちが結婚してもうそろそろ3年経つ、もう2週間で結婚記念日なんだけど、せっかくこんな幸せな時だから聞きたいことがあって、結婚生活においてヤミルだからこそできたことは、それは何？言語好きだからさ、スペイン語もポルトガルも英語も喋れるじゃん、だからアメリカ大陸全部行けるしね、これからね、さこれからそう、とかヨーロッパだってさほぼ行けるじゃん。英語通じる国多いしヤミルだからこそだと思うよ。プライベートの通訳機ね。そうそう専属翻訳機ものじゃないあとヤミルおしゃべりじゃん、すごいおしゃべりじゃん、だから私にいろんなことについてさ意見聞いてくれるじゃん、私もそれを口にすると、私ってそういう風に考えてたんだなっていうのを知れるし。一緒。僕も日向だからこそそれができたと思う。自分の頭の中で考えていたらこんな意見だったのに、ちょっとだけ話してたらこんなに考え方って変わるんだって思う。やっぱ口にするのってすごい大事なことなんだなっていう。で聞き上手だから、聞き上手だよだからそれができたんだなって思う。あとヤミルは逆にさ、聞いてないけどさ、私が聞いてないけど喋れるじゃん、一方的に、ヤミルが自分の意見を、分かったよおしゃべりなだから私は聞かないけど自動的に私はヤミルのことを知れる。それはいいところだよね。あと大きいところは私の夢を叶えてくれたなって思う。どんな夢？アドと一緒に一日中入れることやっぱさ、自分のことを常に信じていろんなことしてるじゃん、だからこういう風に YouTuber になれたのかなって私は思うんだけど、YouTuber になれたからこそ私もヤミルの YouTube を手伝ってるじゃん今、で3人でさいつもこうやって家で働けるじゃん、で私がずっとアドを長い時間お留守番させない生活をさずっと夢見てたけど、それを叶えてくれたなって思う。なるほどね、それはやっぱり外国人と結婚したからそれができたんじゃなくて、ヤミルだからできたっていうことなんだよね。全ての外国人を外国人ですって言われるのが正直悔しいなって思う。僕より100倍優秀な人もいたり、僕より100倍日本の文化を大切にして日本に貢献してる人もいたり、残念ながら、犯罪を起こす外国人ももちろんどの国にでもいると思うんだけど、だからそういう風に外国人って言うんじゃなくて、それぞれの人にもう家族がいて、性格があって、好きな人がいて、全然違う世界を持っている人だから、こういうテーマについて話すのがとても大事なんじゃないかなって思った。私は外国人っていう言葉は日本の国籍を持っていない別の国の国籍を持っている人っていう風に捉えてるんだけど、それ以上でもそれ以下でもないよね。その人の中身を外国人として捉えるのは良くないなって思う。まさに、で僕日向から学んだことなんだけど、日向は日本人で日本に生まれたのがもうたまたまじゃん。日向はメキシコに生まれてもアメリカに生まれても全然おかしくないことじゃん、でもたまたま日本に生まれて、で日本に生まれることによって他の国より治安がいいところでもあるし、たまたま任天堂とか買える家庭にたまたま生まれただけじゃん、でも逆に僕のメキシコ人の友達でペットボトルに砂入れてそれでサッカーをやっている友達いくらでもいたんだよね。
でその人たちは別に幸せじゃないとか全くじゃないんだけど、どれだけ多くの日本人は、恵まれているのかっていうのを僕どうしてもその日本人の方たちに伝えたいっていう気持ちがあって、だからその考え方を持っていれば、外国人が日本に移住することに反対する人は考え方が少し変わるんじゃないかなって思う。もちろん日本に外国人が移住するっていうことに反対してる人を否定してるわけでもないんだけど、でもやっぱり外国人の意見、外国人と結婚してる人の意見も聞くのも大切なことではないかなって思う。そうだね、お互いがお互いの意見を聞くっていうのが大切だよね。そうだね、では最後の質問なんだけど、もし僕はメキシコ人じゃなくて日本人だったらどんなメリットがあったんだろう。パッと思いつくのは、もっと日本の政治とか歴史についていろいろ話し合えたかなって思う。知識の差なんだけどそれは、だからヤミルがこれから知識を作ればそれはさ解消される話ではあるんだけどね。であとはこれ正直ね結構思うんだけど、ヤミルに車を運転してもらえる確かに。だからヤミル自身も行動制限されるし、私もやっぱり行動制限されちゃうじゃん、ちなみに外国人だから運転できないっていうことではないんだけど、僕は実は帰化をしたいと思ってます。っていうことは国籍を変えて日本人になるということなんですね。ただ帰化する前に運転をして交通違反を起こしてしまったら帰化がなかなか取りづらくなるっていうことがあるみたいなので、僕は今あえて運転しないようにしてます。一番私がヤミルが運転できたらなって思うのは、外で私がお酒を飲みに行けるんだよね。なるほど。そう。はい、痛い。確かに。そう。で、あとはもっとヤミルの家族と自由に話せたし。確かに。そう。でもっと会えるじゃんね。今すごい頑張って毎日スペイン語を勉強してくれてると思うんだけど、何年もからね。デュオってるから。毎日デュオってます。デュオリング頑張ってるもんね。そうね、だからなるほどね、少し寂しい気持ちでもあるってことね。これは国際カップルとか国際結婚のよくあることだと思うんだけど、夫婦の中でさ言語の壁が高ければ高いほど常に努力が必要じゃん、でもその点についてはヤミルはさ一切壁がないじゃん。日本語が堪能だから、もう結局そうなると日本人だったらこう外国人だったらこうヤミルがねっていうのはあんまりないかなって思う。カルチャーショックとかさあったとしても話し合えるからないのかなって思う。じゃあ日向からすると一番大きな壁は文化とかよりも言語だと思う。私はそう感じるね。僕もそう思う、言語さえ通じれば文化も教えやすいじゃん、教えてくれないとメキシコから来てる僕は何も学べないことだから、なるほどね、同じ考え方持ってたんだね。でももちろん言語が壁があったとしてもすごく仲いいさ夫婦もいるし、その人にはその人たちの仲良しの秘訣があるから、単純に私たちにはその仲良しの秘訣がその方法を知らないだけだから、言語が堪能でないと国際結婚がうまくいかないなんてことは思わないけどね、もちろん。でも私たちにとってはそれが一番幸運なことだったなって、そうだね、感じだね。¿Y ustedes qué piensan, amigos? Muchos extranjeros están mudando a Japón y así como hay personas que están en contra, hay muchas personas a las que no les importa tanto. Yo a ustedes los invito a pensar por su cuenta. Hay muchísima información en internet, tanto como información verdadera, tanto como falsa, así que para mí es muy importante que ustedes lo razonen por su cuenta. No se dejen llevar por información falsa en internet y si quieren saber más sobre Japón, vengan, conozcan la cultura, hablen con japoneses, mándenme un mensajito, porque Japón los espera con los brazos abiertos. Si les gustó el video denle like, suscríbanse, déjenos un muy bonito comentario y nos vemos en el próximo episodio. Hasta la próxima. Chao, chao.